池村塾シンプルコースで学べること。3つ。1つ目は、まず、自賠責保険の知識を身につける。そして、任意保険会社の仕組みを理解する。2つ目、移設連携について学んでいただきます。そして、3つ目、患者さんの保障、いわゆる慰謝料や休業損害、ここを最大化して患者さんの口座に届ける。この3つをしっかりと学んでいただきます。